また助手席につまさってる。あれだ。しかもあれだよ。必死っす。いや、マツさんは絶対黒だなと思って、黒かっちょいいから。いや、色違いにしようと思って。俺 PC だって分かんなかったんですよ。あ、そうだ。ただ色違う。でもなんでこっち高いんだろうなと思って。21万5千だったんですよ。あれ、好きじゃないですか。ゴールドだ。はい、お疲れです。苦労したんです。苦労した。これはハードだろうじゃん。